動画を始めさせていただく前に1月1日夕方に起きました石川県能登半島を震源とした大地震で被災された皆様、それから亡くなられた皆様、そして今なお不眠不休で対応に当たられている皆様にお見舞いとそれから敬意を表したいと思います。本来であれば、昨日動画を配信する予定でございましたが急遽取りやめ延期ということで、翌日の配信とすることを決めさせていただきました。その背景といたしまして、私も東日本大震災を経験しており大変苦しい思い、それから、多くの仲間を失いました。その中でどうするか正直悩んだところはございましたが、翌日から動画を再開させていただくという判断に至りました。今なおですね、余震、それから建物の倒壊を、復旧作業をまだ電気も通っていない中大変な思いをされていることと思われます。そんな人たちの少しでもね支えになれればと思いまして、本日より動画を再開させていただく運びとなりました。またですね、ニュースでは震源地に近く被害が大きいところしか取り上げられておりません。しかしながら近隣の県でも同様に被害が出ているおると思われます。ぜひですねそちらの方も、被害に遭われた方、それから怪我をされた方、今もなお対応されている方にお見舞いと敬意を表したいと思います。動画をご視聴になられる方、今回ですねこういう中で動画を再開させていただく運びとなりました。本当にね昨日楽しみにされていた方には大変申し訳ない、大変申し訳なく思っておりますが、こういう緊急事態でございますのでぜひですね、被災された方に寄り添った YouTube という形で、やっていきたいと思いますのでご了承いただければと思います。本日より、通常の配信の方をさせていただきますので、引き続きご視聴の方よろしくお願いいたします。フォーカラーズ橋本でございました。違うなあれ初日の出が出ないなごめんテイク2いきましょうテイク2。そうそうそう、これでございます。皆様新年明けましておめでとうございます。ご存知橋本でございます。ということでねいやー参った今日は初日の出の最初オープニングからねタイムラプスで行ってこう日が昇ってくるのを撮ろうって思ってたら曇って見えないっていうね。はい、初の日の出は、登ったのを撮りましたということで新年早々ね、いかんなくポンコツぶりを発揮している我らが橋本でございます。はい、ということでですね、1月1日、2024年の、ね、配信今日からスタートいたします。いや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 本当にね、昨年度は皆様のおかげで、動画ね、180本ぐらいね、上げまして、ご覧になっていただいて本当にありがとうございました。
さてですね、この来ました24年ね、本年度フォーカラーズでは、まあ、コンセプト動画のコンセプトを、ね、昨日決めました。昨日かよという話なんですけども、今回フォーカラーズのコンセプトとしまして、1年間ね動画を作るにあたって、そのテーマを決めました。そのテーマっていうのがハッピーということで、このフォーカラーズを見ている皆さんが、ハッピー、ね、嬉しい気持ちになるような動画、それから、私がねこう嬉しい私が嬉しいっていうのはちょっとおかしいけどもね、作ってる俺もたそのハッピーな気持ちになれるようなね動画作りっていうのを目指していきたいなと思っております。っていうのもまあね、昨年度中はねちょっと年末にかけて、結構不幸なね仕事で不幸なことが続きましたんで、それを払拭したいで、なおさら、メインの仕事であります牛の方で、子牛価格が低迷してね、なかなかちょっとね笑って やれるようなところがなかなかなかったんで、まあ、今年はねそのハッピーな年に、していきたいという思いを込めまして、今回、フォーカラーズ2024年の、テーマはハッピーで行かせていただきます。皆さんねぜひ、動画見てもらってこのハッピーな気持ちになってもらえればなと思ってやってまいります。はい、ということで、今回ですね1月1日もうそろそろ1時なんでございますが、ね、動画撮影させていただいております。で、まあね今年のフォーカラーズそのハッピーっていうもので、まあ明日からね通常の配信をスタートするわけなんですけども、なんと明日はね、あの会社の社長さんが、出演してくれますで、その後はですね、まあ、ちょっと年越し前の最後のねバンバンの方ね、気合い入れてやってきましたんで、そちらの動画の方ねご覧になっていただければと思っております。で、その後のね配信につきましては、今のところまあ、あのいろいろ撮影だったり何だったりっていうのがとりあえず今のところないんですけどもね、順次、まあ、週に 1,2 回ほどでお休みをいただいて、まあ、週5本ぐらいね、ポンポンと上げていければなと思っておりますんで、今後ともですね、フォーカラーズの方をご覧になっていただければと思っております。はい、で、今年はですね、目前に迫っています登録者数4000人をまずね目標にやっていて、できれば年内中ね5000突破したいと思っております。で、まあ5000だったらね、まあ皆さんからも結構要望あったんですけども、またねなんかオリジナルステッカーなんていうのを無料でね皆さんにプレゼントできる機会がね、できるかなと、やりたいなと思っておりますんで、皆さんのお力をお借りして、登録者数5000人目指して頑張りますんで、よろしくお願いいたします。はい、まあね今回ハッピーということで、牛が生まれてハッピー、人参高くてハッピー、カモが取れてハッピー、このくらいのうなぎが釣れてハッピーな動画をね、どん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 お送りしていきたいと思いますんで、今後ともフォーカラーズの方何卒ごひいきによろしくお願いいたします。さあ行きましょう、2024年フォーカラーズ